わからんですよね。あれワンプッシュでスポーンって入ってくるんですよ。薬用育毛剤乳毛を使って薄毛で悩んでいた方がこの通り。さらに乳毛は男女兼用だから女性が使っても乳毛は男女兼用の育毛剤として登場。最大の特徴は卵の成分。卵を21日間温めるとふわっとひよこが生まれることに着目。それが頭皮保護成分 HGP。 すごいなと思ってます。そうですね、この辺りがですね、前は本当に地肌が目立ってたんですよ。一本一本なんかこうペターっと、でもなんかこうシャキって頑張って立ってるような感じ。どうって言ってこう頭こうやって見せてくるんですけど、やっぱり続けるって大事なんだな。いやもうまず信じてなかったですもん。気づいたらなんか地肌黒いと何って感じで地肌見えてたじゃないですか。見えないのよ。わずか3年間で1500万本を突破。効果が認められた3つの有効成分が脱毛予防、発毛の促進、薄毛、かゆみ、老けなど9つの効果を発揮。薬用育毛剤乳毛は今なら半額の2750円。お申し込みお問い合わせは0120-377-197 377-197お電話お待ちしております。次の笑顔を作りに行こう。ハウスバーモントカレー、母の日に。あっという間だよ。そうですか。知ってる店だと思って待ち合わせ場所にしちゃいました。どうぞ。失礼します。何にいたしましょうか。じゃあお酒を一口だけ。一口。お酒控えてらっしゃるんですか。はい、消えた女房が見つかるまではと。だけどこの店だけはいいと自分に暗黙してるんです。どうしてこのお店だけ。ここは杉下警部の来る店です。お酒を飲んで酔いつぶれちゃいけないと自制心が働きますから。尊敬なさってるんですね、杉下さんを。でも実は誘われると他でもつい飲んじゃうんですよね。自分に甘くて。だけど酔いつぶれない程度にですと。酔いつぶれちゃったら悪いんですか。あなた人誘っといてそれはないんですよ。ちょっとやっぱり間違ってる。あんな考え方。それは電話で呼び出された時に散々聞きましたよ。
刑務所に入れば救われるなんてそんなことあると思います？すいませんね、悪いのしてて。父親、息子に愛情ないんですかね。そんなこと考えたらなんか苦しくなって。その他待ち伏せを注意してください。ちょっと起きてください。起きて、ほら。これ、聞いてみてください。相原さんの胸の使いが少しは折れるかもしれません。あれ？起きてください、先輩、三浦さん。3人目の被害者、意識戻りましたよ。はい、行きますよ。何かでここを殴られて倒れる時とっさに相手の服を掴んだんですけど顔は見てません。そうですか。服を掴んだ。犯人の服でしょうね。佐々木誠を引っ張ってみるか。幹部。はい。杉下です。3人目の被害者、意識が戻りました。じゃあ早速行きましょう。その前にそちらの捜査一課に行ってください。佐々木誠が引っ張られたんですよ、刑事たちに。僕も1時間ほどでそちらへ向かいます。1時間と随分時間がかかりますね。すいません、課長の席をいつもそれくらいかかるんで。なるほど。謹慎中の捜査がバレてしまいましたか。服の確認はこの辺でいいだろう。あと聞きたいのは2月4日の午前1時から2時、君がどこにいたかってことだ。から僕来んだ。家にいました。まあでもその日のいつもコンビニに行くんじゃないのか。家にいたって証明できる人は？いや、いいやもんね、ドクター。いかがですか？久しぶりに昼間外出したご気分は。500メートル先、一般道。あ、これをさ、書き込んだのは君だよね。ちゃんと目撃したことを答えられた？聞かれなかった。一家はまだこれに気づいてないみたいですね。ちょっと失礼。電池システムに注意。制限速度50キロ以下です。危険です。スピードを落として。おや、遅かったですね。信号無視待ち伏せを聴取受けてたんで、こんな時間に。今はどちらですか？結構ですよ。あなたがこれから彼を家まで送りがてら夕食をとります。彼の家の近くでどこか適当なお店を知りませんか？それじゃあ向島の交差点にあるファミレスにいてください。すぐ行きます。取り締まりポイント注意してください。相原さんが来たら彼から話聞けなくなりますよ。それは困りますね。さあ送りましょう。行きましょう。食事中ぐらいさ、帽子取ろうよ。食べ終わる前に聞いときたいんだけどさ、君が見た。それよりなんで引きこもるようになったの？それよりって僕だけだった。希望の高校入れなかったの。え？それだけの理由？わかんない。でもそれ以外思い当たることないし。なんで引きこもるようになったか自分でもわからないの？